あなたは大丈夫。いびきをかく人はやばい。皆さんは寝ている時にいびきをかいていないだろうか。実はいびきには恐ろしいデメリットがある。いびきがひどい人はぜひ専門医に相談した方がいいだろう。最後は特にやばい。1、いびきがひどい人は睡眠時無呼吸症候群につながる可能性がある。2、血圧が高くなる可能性がある。3、睡眠不足になり日中の疲労感や集中力の低下を引き起こす可能性がある。4、脳梗塞や心筋梗塞などの疾患を引き起こす可能性がある。